行出去，张地事业有其态。为了功夫行天下，真心了解高种子后生人，也就带领后生的勇胆行遍世界。让每一桩怒毛虫变洋洋的立场，是怒毛虫老洋洋的上独特的故事。别心疼，我会跌跌撞撞，不会再为了受伤，我已学会翱翔。开始向往那更高的蓝天，放开牵绊的线，才能神采飞扬。我飞得理直气壮，我唱得比谁都爽，征服逆风的阻挡，我青春的翅膀。我飞得理直气壮，我比谁都要倔强，颠覆世界眼光，义无反顾的闯，彩色天空是我唯一的方向。当我每次出去跟人家说我没有要继续升学，然后我要去当一个年轻的农夫的时候，他们都会一开始先觉得很错愕，然后会觉得我在开玩笑。小酒厂在做的就是，它不只是把它的茶变得更好喝，还让它的茶可以让消费者信任。我觉得这一点很重要。社长已经是有点像我的模范，就是他已经把我的人生目标，就是他已经达成了。在这么棒的环境下，然后就可以大家都是志同道合，都自愿来，对吧？年龄也没有差很多，这都是年轻人。那我们先来除草。他说也是看草的状况，就是没有说一定。没有说一定什么。对。お茶の生育を妨げるようになったらね、光合成できなくなっちゃうからさ。就是它不会把它全部除掉，但是会至少就是对，就是它不能影响到那个。对。对。但是因为适度留草，其实对环境是好的。就是全部是植物性的原料这样。哦，我以为这里面有鸡粪，可是这里面没有。是。不可惜，你们也是自己做吗？对。没有，我们会自己做的机会比较少，因为忙都没时间。是哦。对我来讲，时间好重要。你知道东西你做得用好短的时间来做，用好长的时间做，係啊，時間好重要。時間用千萬多，係啊，我去了。对啊，螳螂是发现螳螂都很开心，因为它是天敌，就是它会吃很多其他的虫子。对啊，没错。老家地瓜田有没两种东西。像我看他们，我觉得他们看到昆虫好开心哦。然后我在田里面看到瓜牛，真的快抓狂了。对啊，看到蝗虫，哇，我东西都要被吃光光了。他们还拍照，对啊，螳螂什么还拍照。
婆婆还是说啊，就是这个就是在木之花他们接手之前，他们也是就是种茶嘛，然后大概已经有25年以上的这样子，从他们开始做就是这样子，所以他已经大概20几年，他都是不用那个农药跟化肥的状态这样。婆婆就说，其实就是茶，它其实并不是很需要农药这样子，对。そうだね。ちょっと閉めといた方がいいかな。いい、大丈夫です。应该是不行吧？そんなたくさん入れないから。おばあちゃんが食べる？虫害很严重，所以还是要农药吧。现在来的几位先生都是就是跟农业有关。那这么多工作里面，为什么他选择农业？是因为兴趣吗？还是这本来就是他的专长？選んではない流れでねそうなったよね。なんで僕は、まあ、一番この中で古いのは僕なんだけど、日本は今食料自給率わかる？食料自給率は 40% って言われてて、外国から食料が入ってこなくなったら食べるものはなくなってしまうし、そのために、食料を得るためにいろんな本当は日本がしたくないこともしたりするでしょ。外交、この辺なんて言葉ちょっと難しいけどなんとなく訳せる？この花に来る前はね、僕は引きこもりでした。引きこもりっていうのは仕事しないで部屋にずっといるっていうね。で僕の場合は3年間ほとんど外に出ない生活をしていた。で実家に住んでたんだけど、3年間で親に会ったのは30分あるかないかぐらい、それぐらい一人でいる、そういう生活をしてました。最初ね、小さい頃から生きるのが少し辛いって思う人だったんだけど、それでも自分なりには頑張って学校を卒業して就職をして、何年か働くと、ダメになって心が疲れて、最後30超えた時にもう本当にダメだなって思って、だからやりたいことってはっきりしてなかったんだけど、少しだけやりたいと思ったのはその食料自給率に関係ある農業っていうことだったのね。でどうしようかなって思ってたら、探したらすぐ近くにここがあって、しかもここは心の問題も取り扱ってるでしょ。だから農業は体験できるし、心の問題は、取り扱ってるし、僕のためにある、近いしね、僕のためにあるようなとこだって思ってここに来た。まずそれでこの花に来てみんなの姿を見た時にね、すごく幸せそうにみんなが生きてるなって思った。特に子供たちのね笑顔とかね、すごくいいなって思った。でそれがなんでねそうやって幸せにね暮らせるのかなって見ていたら、みんながね自分だけのためじゃなくてみんなのために生きるってことをしてるから幸せに生きれるんだなっていうのが分かった。みんながね幸せっていうとね、よく自分を犠牲にして自分以外のみんなが幸せになるっていうふうに、捉える人がいるんだけど、そうじゃなくてみんなが幸せになるんだから、自分も含めてねみんなが幸せになる、そういうことだから、みんながそう思ってたら幸せになるよね、その場はね。昨日たまたま毛哥江说的幸福啊，我觉得呢，应该就是在这边和大家一起共同生活的感受吧。在这边呢，所有的一切都是共同分享的，像交通工具啊，还有所有的生活用品，甚至连金钱，就像大家都共用一个大钱包的感觉。这边的小孩子啊，也是共同的生活在一起，他们不会跟爸爸妈妈住，而是呢住在独立的地方，然后所有的大人呢都有养育他们的责任。你看一下吧。我真的不想
没有人跟他故意说不要玩了，哎，没人过来摸他一下头啦，摸一下头啦。这样我已经快受不了了。这里除了漂亮以外，没有其他地方吸引我。对我来说已经是一种挑战，就是真的很不适应。我是一个想睡觉就睡觉，我累我就不要睡，我就是睡觉前才洗澡，哪有6点就一定要洗澡。就觉得有没有那种为了访客可以有那种独立一个自己可以洗澡的地方，然后我自己洗一洗就好。没有，就是没有跟不认识的人一起。对，你说跟同学啊出去玩的时候还是会，因为我是一个生活很没有规律的人，然后来到这里，他们是生活非常有规律的人，所以就很不习惯，就是时间啊做的一些事情，就感觉不是我想做什么就可以做什么。对，因为我觉得就来这边好像就是你要融入他们生活，所以你要去想办法适应，所以感觉每件事情都有计划，就是按表操课。对，一开始我会觉得，我来这里有一种被软禁的感觉，就是我的活动范围就只有这样，限制住。对啊。突然好慎重，就日本茶道，然后就觉得好像礼仪课这样，重点不是喝茶。運んでってください、そのもの。向こうで回して。はい。乗せておいてよ。心だけ頭あんまり下げるとそうお茶の中に入っちゃうので、それでいいです。それいいです。一回で飲みます。我觉得他太自我。那我知道很多事都是平常在讲话，那同学配合或是怎么样。那我希望说你不要永远是太自我太大就变自大。他要当领导者或是怎么样，所以那我会觉得让他碰一些就是不是每一个人都是必须跟着你做什么事，必须怎么样，不是你一张说了就是怎么样。今日この花金にも使うけれども、いつもは鳥の餌に入れたりとか、あと畑の肥料を作る時に使ってます。做不卡西希的时候啊，我们会加入木质花菌来帮助它发酵，所以现在Hiromi将要带我们做这个菌。本在。じゃあ行こうか。じゃあ上に登ります。大丈夫かな？大丈夫、很棒高。めちゃくちゃダメ。あ、そうなの。笑ってるけどお仕事だからご苦労様です。大丈夫。抗酸化力の強い葉っぱをこれから取っていくいくつか採取していくんだけど、まずこれが赤松で、これもとても抗酸化力の強いものです。そのままだね。什么味道你有闻到？もうね、結構匂いのあるもの、何でもそうかな、匂いのあるもの多いかも。今日取ってくるのハーブも取るし、でこんな感じで少しずつだけれども、私がいつも葉っぱを集めてるところに行って
全部いろいろ集めていきましょう。はい。ここではね、ステビアっていうハーブの葉っぱを取ります。ステビア？はい、ステビア。こっちか。我们要采那个香草的叶子。もう香草也是它的口。次行きます。我认植物会拿一小片，然后揉一揉，闻看看什么味道，然后放嘴巴。甘い。甘い。对啊。学校教的吗？没有，我自己的方法。学校通常不太教我们会乱吃东西。ミント。いい匂いでしょ。この花金も爽やかな香りになる。これは？ミント。ミント。日本でもミント。ミント、薄荷、ミント。純米。純米。純米。日本語でこうやって喋っていけばいいのかな？大丈夫。好，我知道，純米。純米。純米。純米ぐらい。ピーマン。っていう感じ。OK だ。純米。純米。はい。OK。压着3枚，还要再三片，应该是这样。うまい。これちょっとあれだね、若いからもうちょっとこう色の濃いやつにしようか。它要采完整一点。どれがいい？我太有天分了。これはお塩。お塩。ソルト。中にもね同じ葉っぱが入ってて、でこれを入れる目的がいくつかある、2つあるの。さっき抗酸化力の強い葉っぱって言ったけど、抗酸化力。是不是改良？しょうがないな。改良区。How many years you in here? 8 years, 7 years and 3 months. Oh. Now 8 years. Yes. I came here with my daughter. 一番初めて来た時が EM 菌の団体のツアーで来ました。私はね、学生時代に庭作りの勉強をしてたんだけれども、やっぱりお庭って農薬、お庭だったり公園だったり農薬使ったりとかしてて、すごくこう地球に良くないなってことを思ってて、で他に何か管理の方法とかないのかなって思ってた時に EM 菌っていうものを知ったの。そう、それでその時はそれだけの滞在だったんだけど、私はその時面白そうなところだなってことを思って、でその後1週間後すぐにねここに来て、で1ヶ月間ここで滞在しようってことで滞在したことがありました。でね、滞在は私と当時1歳の娘と今ここにいる子だけどね、2人で来てたんだけど、その時ねちょうど旦那さんがうつ病でここで心のケアをやっているってことを知ったので、旦那さんもこっちに連れてきて家族親子3人でここで1ヶ月間暮らしたってことがありました。でその1ヶ月間の間にここでの生活やここで話されていることを聞いて、私はここでこの生活がとても大事なものだなってことを思ったの。今までの生活に不満を持ってたわけでもないと思ってたんだけれども、私はここに来てこの空気に触れてお話を聞いた時になんかこう涙が出てきて、何かこう自分の中に今振り返ってみると自分の中に何か求めるものがあって、それでここに出会った時にそれを感じて涙が出たんだなって思う。没有真的很能体会，因为就是那种事情不是发生在我身上，就不太了解他们这样子到底是为什么，或者是怎么会要这样。就是这种生活，有人可以做得出来。我一直觉得他们很厉害，有些时候就会觉得是一种警惕，就不要这么自私啊，对啊。凡事还是要
凡事还是要为别人想，对啊。他们这下面还有铺那个米糠，就是米糠在铺那个草，你看。他应该不会啄我吧？不会耶，你又不好吃。哎，也是哈。我只知道我以前如果追着母鸡跑的话，会被我阿嬷扁。真的，你们家以前有养鸡哦？有，是不是养不多啦，就是养自己一点吃吗？这样。对。就是用的鸡粪。啊，彰化的鸡粪很臭。很臭，连我都不太敢闻。今天我们早上不是做木质花菌吗？他们也有吃那个木质花菌。对，就是他们在那个混合他们饲料的时候，就会把那个木质花菌混进去。因为其实木质花菌等于说它就像是那种乳酸菌一样嘛，就是让你的肠道有很多益菌这样，所以像他们排出来的那个排泄物就都不会臭，是有酸酸的味道。就是那个木质花菌。对啊。蜜轮太高。怎样？有觉得酸酸的吗？其实大家来都不会吃这个饲料，你是第2个吧？第2个？那你是第1个吗？你闻一下。我没关系，我有带胃肠药。真的放心啊，这都充满那个乳酸菌，就很多的就是谷类混合在一起这样子。所以他们的鸡就是吃这个饲料，还有那个草。鸡吃的比人还健康。真的。幸好不是来看养猪的，那我们就吃。对哦。我在彰化施鸡粪肥的时候，通常原则上我是不会下去帮忙的。那施肥都谁在施肥？玩嘛。你阿嬷也太伟大了吧！真的。他们在做博卡西，博卡西，就是它是博卡西，它是一种就是半，不是让它完全就是，完熟，就让它半熟的肥料这样子堆肥。然后昨天不是在茶园撒的那个肥，那个堆肥就是这个，对。他现在要放那个米努高米麸。对啊。彰化肥料就用买的全部都是化学肥料。几乎都是化学肥料，因为我其实自己没有尝试过自己做肥料。要不要一起做？一緒に。はい。やってもらって。あちゃんにやってもらえば。じゃあ一緒に。这是我们早上拿的那个豆渣。はい。重いよ。他说那个很重。我还太逊了。而且我想看起来超瘦的，就超有力气的。对啊。畑細いけど力あるね。重いよこれ。所以我回去我决定我要做木质花菌，然后天天吃。重いね。很重这个，他说。他是看我拿觉得很重啊，他拿觉得很轻。哦，这个灯好怀念哦。我以前当黑手的时候才会用这个灯。はい。暖身一下。等下我抬不起来。哎，这好轻啊！然后那个米麸也是啊，就是它原料都是这边的，就是然后那个只有豆渣是今天早上豆腐店拿的，然后这其他的那个米糠啊，然后米麸啊，就是全部都是他们自己。对。もらおうか。这边还有，下面还有。哇，做到太感动，都流眼泪了。他是那个新泻县出生的，就是日本的，就是月光米最有名的产地。那他原本在做什么？
我指的是他来木之花前是做什么工作？コノハに来る前にどんな仕事を？僕は農業高校で講師を半年間。他说他在来木之花前，他是在那个农业高中的当老师。だけどこういうなんだろう。農業高校で講師をしてました。半年間っていう任期があったので、その期間が終わったので、だけど本当は次の講師の場所があったんですけど、そこが行けなくなったので、自分探しというか、そういうことでいろいろワークショップとかね参加していく中でこの花っていうそういう共同体を知りました。自分が今まで勉強してきたとか興味のあるそういう自然農法とか有機農法ではない観光農業を教えてきました。今まで大学とかでも観光農法は勉強してきて普通にあんまり好きじゃなかったけど、やってきて、だけど教える立場になった時に自分の心の中に苦しさがやっぱりありましたね。だけどここだとね自分のやりたい有機農法とか自然農法がやれるので自信を持ってね伝えられますね。前まではこう自信なくね伝えていて、ちょっと、気持ち悪さがありました自分の中に。親にはやっぱりそういう一般の仕事っていうのをね続けていってほしいっていう思いは感じてましたね。ただ自分の中で、このまま突き進んでいったらいけないなっていう思いもあって、そんな中で、この花と出会ったんですけど、やっぱり今までは親の言う通りにずっと生きてきて、これはこうなんだよって言われたらそうだねって言ってやってきましたね。ただこの花と出会った時にやっぱり自分がちっちゃい時から追い求めていたものの答えを生きてるなっていうのを感じたので、そこだけは譲れない思いがあったんですね。だけど親のなんていうかちっちゃい時からのねこうしなさいああしなさいっていうそういう思いというかそういうのも自分の中にあったので、なかなかこうすぐにはこの花で生活しようとは思えなかったんですけど、みんなのサポートとかそういう励ましの言葉とかもらってなんとかこう親からこう自立して今歩んでますね。我觉得有点跟我好像有点像，对啊。然后其实一开始我妈跟我阿嬷都不太赞成我不升学，然后回彰化。可是我觉得看到她这样子，她说如果我在这里得到一些，就是如果在这里生活过得很好，她爸妈就会认同她在这里。所以我就觉得，就会有一种对我来说是一种鼓励啦。对我来说，因为她已经在这里已经成功了。他爸妈不再反对，所以是不是我就会想到，是不是我如果在彰化的话，我一样就坚持做下去。我妈跟我阿嬷也会觉得，如果你做得下去就好。就是他们会去想，就是他在过原本的生活的时候，到底是为了什么？没有，完全没有想过，我到底为了什么而活？就不是会想说，这个人这么厉害，就是会想说，这件事情让你有点警惕，就是你要为别人。
的那样。原本其实是很排斥这个地方，就觉得在这里很不自由啊。然后后来才发现，其实在这里干嘛要自由？他们现在做的事情就是他们想做的事情，所以他们也不会去想要做其他事情。如果你一直去想做你想做的事，你就被你想做的事控制，那就不是真的自由。这边的收的话，不是像你那种就是大量，因为这边大概有10几种品种嘛。他们还要分开来，对不对？对，就是さつまいも。嘿，这里的土感觉就很有亲和力，而且这土很肥吧？我觉得这土其实很肥，就跟我们买到的培养土一样。我家的沙发呢没有这个舒服，真软，然后又透气。种田的小孩不能怕脏。很大 ，OK。你要猜意思，几个单字，你大概就可以知道他讲的意思，跟英文一样。其他很多有的是助语，没有意思的助语。你用你会的日文啊，其实语言都是比你会的单字量而已啊。文法那什么其实还好，语言就是让人家听得懂。来たどうかか。あんまわかんないな。I don't know。He like talking。这个比较。你要问什么？我帮你问。我现在是一小个日本通。考えてる間について話になっちゃう。他说，对啊，他说阿张很爱说话哦，不是，他在说就是他想要跟他讲，就是他在想说他怎么跟他交谈的时候，然后阿张的话题就跳到别的地方去。其实他就是，例如说，为什么我们现在用这个农法，或者是现在这个做生意，就他很想要那个传达给他。好 ，OK。对。OK。是啊，他就会觉得说啊，自己好像没办法很会说话这样，所以すみません。Do you like talking？ 他问你是很喜欢说话吗？Yeah, big mouth. I have a big mouth. 我恨不得自己有2张嘴，就可以多说一点。然后我前面几天也没有这么多话。我觉得今天收地瓜跟我在彰化很像，所以我很有 feel， 就很嗨。对啊。枝豆。枝是枝的意思。阿嬷好像不太会说英文，所以我好像不太能跟她沟通。只是觉得她真的超厉害的，她像我阿嬷一样。然后电锅刚蒸出来的东西，她就直接用手拿。你还在找抹布的时候，她已经把它端在桌上。好饿，没有吃早餐，还要做吃的。もう一回か、OK か。OK。もう一回 ，OK。もうない。哦。一回だけ。哦，我在问他说要再加一次嘛，然后。就甘心，知道了。肚子饿。它不会太咸，又不会太油，对，然后很香，都是蔬菜的味道，哇，超美味しい。いい香り。超美味しい。あ、超美味しい。はい、超美味しい。だんだん日本語を覚えて。今度来るときはバッチリ日本語。美味しい。美味しい。超美味しい。超美味しい。还有那个欧巴酱。非常可靠的欧巴酱。哦，非常可靠。
んなに感動を与えてくれるんですね。本当？そんなことそんないいこと言ってもらって。就是大家不管就是说那个叫奶奶做什么，她都有办法达成这样。息子が2人いるんですけどね、ここで私は骨をうずめようと思ってるから、向こうは向こうの生活してるから、そうかといって向こうがここのことを自分がそれをやりたいっていうあれではないけど、でも息子たちは息子たちが生きていくことで、私は私の生きていく道だから、一人一人の道が違うっていうことで、おじいちゃんおばあちゃんに育てられて、でおじさんおばさんと、兄弟として育ったんだけど、そういうこともあって、でまた結婚してお姑さんのとこに嫁いで、長男のとこにでずっと気がじゃないけど、そういうなんか一人でゆっくり生活が、誰にも気兼ねない生活がしたいっていうのがどっかで自分の頭にあって、だから大勢で暮らすっていうことは考えてなかったんだけど、それを持ってたっていうことだね。本当は求めてたんだけど、それを逆に自分は一人になりたいとか、ゆっくりしたいとか、なんかそういうふうにしてたんだ。中にはそういうみんなで暮らしたいっていうのは求めていたのかもわかんないね。其实我超怕洗碗的。我在家什么家事都可以做，就是最怕的就是洗碗。我应该背对着外面。才不会看到吃的。はい。私初めはね、厳しかったっていう、今で言えば厳しかったかもわからないけど、みんなわからない自分たちだったし、それでちょっと辛いっていうのか、どうしたらいいんだろうっていうね、そういうこともあったね。でもだんだんとね、でもこの生き方が大事だっていうことだけはあったからね。ただそれだけで夢中っていうのか、辛かったけど、ここから逃げたいとか、ここから出たいとか、そういうことは思わなかったね。いただきますします。いただきます。私たちがここへ来た時は、農業、ここへ来た時にこの近くの人は、そんな若い人が農業をするってすごい不思議に思ってたでしょ。でこういう今言うエコビレッジとか、その難しいこと知らないけど、そういういろんなことが今はあるよね。でもその時はそういうことも何も知らなくて、こういう生活をしていること自体見たこともないし、本も見たことないし、でもここへ来た時にこの近所の人はみんなびっくりしてたよね。そんな若い娘さんたちがそんなことをするっていう。でも今だんだんここへ若い人がいっぱい入ってくるでしょ。でも本当にそういう時代になったんだなと思って、すごい若い人がそういうふうにねやっていくっていうのはすごいありがたいよね。もう逆に何年か何十年前は若い人はみんな町へ出ていくでしょ。でも最近は逆に町から田舎へ来るじゃん。それはすごいいいことだなって思います。新竹虽然有新竹的朋友啊，彰化虽然是没有什么朋友，可是我觉得
每次回彰化才有回家的感觉。对，就还蛮想中秋节在彰化过。有时候会觉得阿嬷跟阿公2个人在乡下很可怜，他的儿子女儿们都已经不在彰化了。阿嬷从小就很疼我啊。对啊，真的很想回去陪他。阿嬷都知道我喜欢吃什么，然后回去饭桌上面都是我爱吃的。然后我如果说啊这个不好吃怎么样，下次就再也看不到他了。就他会自己煮来吃，但是他不会端上饭桌上，或者是要吃的时候他把它端走，他自己把它吃完，他不会在饭桌让我在饭桌上看到。然后我很爱吃香肠啊，爱吃那个肉鱼，爱吃他的控吧，然后爱吃他炖的那个猪心汤。这2个茶罐跟那个书，对，因为茶还没煮好。こんばんは。这次为了来日本，然后我特地去当就是做茶的学徒，然后去学。然后这个茶是我亲手做的，然后我从早上10点做到第2天的将近清晨快4点这样，就是代表了一种客家精神，就是它的产地都是在客家的地方比较多。然后我知道大家都是喝日本绿茶，然后想说带这个茶来跟大家交流分享一下，就是喝喝看我们台湾人在喝什么茶。这是台湾的茶都是用手工采。飲んでからなんかほんの少しなんだか甘みを感じられると思う。このお茶はわざと虫になんか刺されるんです。はい。中にわざと刺さって、ナッツとナイフをこう。いい匂い。来到木之花，我其实收获很多，因为我原本以为来这里只能学得到自然农法，可是没想到还收获这么多。如果有机会的话，我真的很想带我的阿嬷跟我的爸妈来这里，让他们看一下，就是日本有一群人是这样生活的。豊かな生活をしてるんだなという実感できて、これは本当に世界共通、この価値を本当にかみしめて大事に生きようって思います。だからそれを改めて確認させてくれた皆さん、本当にありがとうございますということで、ありがとうございました。それに言葉がわからないと思うんだけど、私が喋ってると今の通りにこうやって頭をね分かってるみたいに頭をこうやって一生懸命振ってくれて、であと言ってくれてもまたこういうふうに振って、すごいなんかそれにやっぱり昔私が言ったのは、昔は若い人が田舎から東京行くんだけど、最近は町の方から田舎に来る人が多いよね。そういうことに対してすごくいいことだねっていうことです。拍那个照片这样。我可以抱他们，我觉得他好像我阿嬷。今エコバージョンとパックしたい大丈夫なんか自分のおばあちゃんみたいな。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。はい。
どこからかやってくるこのたくさんの感情を通して私たちは心という宇宙を学び続けている。僕はみんなのために生きるし、みんなは僕のために生きてくれる。それはまあ人だけじゃなくて全部ね。じゃあ何のために自分は今ここにいるんだってことを思い出すと、あ、みんなのため自分のためにいるんだって思うとすぐ元気に戻れる。でまあ今もねいろいろみんなと作業しながら自分の成長しながらね元気に生きてます。この世界は変わってゆくだろう。それがこの世界の仕組み、宇宙の仕組み。こういう生き方がねやっぱり世の中に広がっていくためにも私も含めて一人一人がね良い世の中を作っていくってことを日々思いながらこの生活を続けるってことで世の中全体が変わっていくきっかけになると思っているので。宇宙の光の分身である私たち。その中で「この花を」っていう共同体に出会って何のために生きるのかとかね、どうやったら調和できるかとか、どうやったら相手のことを思えるかとか、どうやったら人を愛せるかとか、そういう大事なことを実践しているなっていうのを感じてこの花に来ました。すべての命のつながりを傷つけないそのためにあなたが発する。もうここへ来る若い人もやっぱりここへ来る人は農業も大事だけど精神的なそれを求めてここへ来て求めて心をたやがせっていうでしょ。心をたやがせばそれに通じていろんなことが通じていくわけです。宇宙の仕組み。我觉得我是在撒种子，就是在阿张的心中撒下种子。一个种子要发芽呢，其实它需要很多很多的因素。这次来木之花只是提供种子而已，但后来它要发芽，其实它需要很多的东西。它可能需要经历人生的很多的片段，然後很多的缘分。到最後呢，它會不會發芽，其實誰也不知道。但我是還蠻期待的。誰かのせいにすることはできないならばあなたはこの世界にどんな思いの種をまきますか。そしてこの世界にどんな花を咲かせますか。この世界を作っているのはこの世界を作っているのはこの世界を作っているのは
界を作っているのは私たち